ザ・話し方交渉委員会みのチャンネルです。どうもよろしくお願いします。みのチャンネル、本日はですね、はい、動画のコメント欄にメッセージをいただいてそれに回答したいと思うんです。嬉しい、ありがとうございます。テーマとしては、はい、気を使う相手とリラックスして会話をするコツというやつですね、うん、はいはい、具体的にどんなご質問だったかというと、うん、いつも勇気と笑いをいただける動画をありがとうございます。あ、これ僕のチャンネルですね。 ありがとうございます。嬉しいですよね。この中で、うん、少し気が張る相手との会話において最初は元気に会話に入っていくのですが、うん、話しているとだんだん元気がなくなっていってしまいます。リラックスして会話が楽しめない時にそうなる傾向があるように思います。相手に悟られないかと内心ピンチです、うん、何かヒントになる動画があればよろしくお願いしますというメッセージでした。悟られずに、まあ、リラックスして喋れるにはってことですね。そうですそうです。上司とか、はい、例えば怖そうなお客様とかの時っていうことですね、多分ね。そうですね。だから最初は気を張ってテンション高くというか、まあ、モチベーション高くお話するんですけど、4、5分ぐらいしてくるとだんだんとこう、ね、テンションが下がってくる、はい、いや、これ普通にあることだと思いますけど、僕はありますけどね。あと逆に、なんかこれ申し訳ないなと思うんですけど、僕がなんかちょっとそうさせちゃってる、例えば結構年下の経営者の方とかお会いした時に、すごく、あ、こんにちはって来てもらえるんですけど、なんか喋り出すと、急にこう、ちょっと疲れてそうになる、圧が強くてごめんねって、圧というかエネルギーじゃないですか、これ。いや、わかんないですけど、その雰囲気はすごいイメージできます。あ、だから僕はほら、感じ取ることはできるんで、ちょっと、あ、お口にチャックかなと思って、今日質問していただいたようなことを味わったこともいっぱいあるんで、はい、この業界って、教育業界って結構年上の方も多いじゃないですか。上だと80歳とかの講師の方とかも全然いらっしゃるし、元気になってて、テンションが下がってくると。いうことはあるんですけど、方法です、はい、具体的な方法です、うん、これ下がってしまうのもしょうがないと思うんですよね。無理してこの自分の気持ちが下がってるにフォーカスしない方が絶対いいと。なるほど。緊張してはいけないと思えば思うほど緊張しません？確かに、ね、押すな押すなって言われたら押したくなるじゃないですか。だからその意識するとその情報が余計入ってくるので、気持ちが下がってくるは下がってくるでもしょうがない、はい、で意識してもそれ上がらないと思うんですよ、うん、そんなになんか抜本的なウルトラシーでもない限り。だからもう下がるのしょうがない、それみんなあることなんで、じゃあ何に集中すればいいかっていうと、やっぱり下がった時こそ相手のお話に集中した方がいいと思うんです。そう、具体的には無理して喋ろうとせずに何かお話を聞くことに集中する、うん、ちょっと下がってきた、これはちょっと脇に置いといて何々さんのお話を聞くことに集中する、はいはい、そうすると人間って面白いことで2つのことを同時に意識できないわけで、悲しんだり笑ったりって同時に無理じゃないですか、はい、だからどっちかに意識を寄せた方がいい、はい、そのためにテンションがこうなんか下がってきてるかどうかはもう置いといた方がいいと。で、お客様相手の方が話してるくらいうなずいたりとか、もうちょっと質問してみたりとか、はい、声が震えてきたりしてももうしょうがないですよね、うん、これは震えてるのはちょっと置いといて、で話に集中するっていう方が僕は得策じゃないかなと思うんですね。分かる気がします、うん、ついつい自分のことにこう焦点が当たっていってしまって、うん、なんかテンション下がってるなって気になっちゃうんですけど、うん、話を聞くっていうところに焦点当てていくっていうのはなるほどなと思います、うん、だから無理してこうなんかアイコンタクトしたりとか、逆に言うと見ない方がいいと思いますよね。あ、でもちょっとね、がっつりこう反らしてるとバレそうなんで、ちょっと 目のこう上とか下とかよくあるじゃないですか、目を見てるように見えるか、ぽんやり、そうなの、まあ、そうぽんやりこう見て下がったらまずいっていう方に意識を向けずに相手のお話ってこと、多分この商談でも何でもそうなんですけど、なんか目的があったと思うんですよ、うん、次のアポイント取るとか、うん、今日契約をいただくとかですね。そうですよね、今日はお客様のお話をだけちょっと一回全部もう切り取りなしで全部もらうために今日来たんだと思ったら、それだけに集中して、あとはちょっと声が震えても唇がブルブルしてしまってありますからね、僕もね、緊張して、やたら怖そうな人とかもいますから。あるんですね。あります、あります。だってもう創業したてぐらいの時にもう百戦錬磨の経営者みたいな人がいて、握手しただけで僕後ろずさりしたことありますから、オーラがすごすぎて、まあ圧ではないね、けどうおっていうね、なんか170センチぐらいですけど2メーターぐらいに見えたんですよ、こう怖っていうのありましたけど、感じてしまったらまあそれしょうがないんで、うわって押されましたけど、お会いできて嬉しいですってちゃんと言いますが、まあ、それを言うために会ってるわけで、それを言うときにちょっと声が震えてもそれはいいんじゃないのっていう
なんか最後の話素敵でしたね。いや素敵な話でエピソードトークでまとめようかなって、はい、素晴らしいと思います、うん、どうですかね、こんな風に、うん、あの相手の話をちゃんと聞きに行くってところで解決してみたらいかがかなというところになります、うん、ぜひですね今日のお話参考にしていただいて、またご質問があればですね、こんな風に動画で返していきたいなと思いますので、うん、いい質問いただきましたね、ありがとうございます。当社ではですね毎月150本いろんなセミナーをしています。ちょっと緊張しちゃうとかですね、話の説明苦手とか、もっと人間関係良くしていきたいっていう、そんなセミナーたくさんやってます。概要欄見ていただいて、ぜひご参加ください。ということで今日のみのチャンネル以上です。ありがとうございます。またお会いしましょう。